テキランドジョンです。今回はね、ナビ VS ETX バトジンガーというわけでね、非常に強いクランですね。バトジンガーとの対戦になります。で、今回の対戦はね、最近いくつかの対戦でもあったんですけど、こちらのルールになってますね。スーパーアッチャー援軍で使うことができず、アーミーキャンプ一番左が表示されてますね。スニゴブとかスーパードラゴンとか自前で持ってってはいけません。かつ、ライドラの数は3体まで、タイタンは1体までしか使えることができないということでね、縛りのある大会になっております。星さんがね、この前ね、スニゴブ禁止されてるのに使ってペナルティ食らったみたいなことがありましたが、その対戦と同じ大会ですね。その大会のローアーブラケットのファイナルになってますね。勝つと決勝戦進出というような、そんな対戦かな、多分。はい。というわけで早速やっていきましょう。はい、先行ナビの方からガクですね。クイラバ。スニゴブが使えないので、代わりにスーパーバーバリアンをね、使ってサイドカットみたいな感じかな。スニゴブと違ってね、こういう大砲とかもスーパーバーバリアンならカットができると。対地クロスに打たれながら、2体のスーパーバーバリアン、合計10枠ですよね。ボマー型。ここバルーンカットすると、対空砲もね、かなり近かったところなので、バルーンよりスーパーバーバリアン使った方がお得かなという判断かもしれないですね。さあ、ここフリーズかけてくんですけど、ちょっとこれ食い火落ちていく。ボマーもね、同時展開してたので、ちょっと、目もそっちに取られたかもしれませんが、これ、ボマーのバリューめちゃくちゃでかいな。いいボマー採用でしたね。ただ、食い火が落ちてしまったので、相当苦しいところ。さあ、キングをリカバリーでクイーンにぶつけていくような形。ここは、一応あれなのかな、パーリーウィザードも使うことはできない感じになってるのかな。一応期間限定ユニットっていうことで、普通のウィザードが採用されてますね。通常のウィザードを使う理由もないんでね。パリピウィザードのが圧倒的に強いので、パリピじゃなく普通のウィザードを選ぶ理由っていうのはほとんどないので。さあ、残ってしまったので、あとはラバルで、頑張ってタウンホールを落としに行くしかないんですが、やはりかなりテスラも生えてきて、苦しい感じになってしまってますね。さあ、ここで一気のトームをかけていきます。レイジロードからの、ヘイストとか持ってきてるんですけど、意味なくなっちゃいましたね、こうなると。ロイヤルチャンピオン手元に残してるので、タウンホールに向けて後で出していく感じになるのかな。レイジも全部咲いちゃいましたね。さあ、ここからロイヤルチャンピオンをボムターンに向けて出していきますが、ラバハウンドが寄ってきて、ここは危ない。なんとか、撃たれない位置での処理ができますね、ここなら。パピーの処理にポイズンがないので、少し HP は持ってかれますが、ガーゴイルとかね、フェニックスも飛んでるので。いや、これ相当苦しいですね。破壊率もかなり低くなっていくところさ、ブーメランから入っていった結果、これは、タウンホールの方まで届いていきました。ディギガもすでにいないんでね、タウンホール大丈夫かな。さあ、フェニックスもここ生かされてることで、なんとかタウンホールまでは突破することができて、裏から残った施設を削っていくんですが、ヘイストの悲しみのヘイストを打ちつつ 59%。久々の大事故になっちゃいましたね。さあ、バネ、クイラバ。この人はね、かなりラバルが、じゃあラバルじゃないや。ドラゴン系の戦術をね、よく使う人だったんですけど、食い火やってんの初めて見たレベルで、珍しいですね。さあ、タウン前のところ、シューターを置きつつ食い火スタートしていきました。防衛がコマくん入ってますね、今日は。そういえばね、一時期というか、僕のね、チャンネルの方のコメントでもね、たくさんコメントがついたんですけど、コマくんどうなったんだっていう、コマくんじゃないわ。森尾さんどうなったんだっていうね、話がね、いくつかあったんですが、どうやら最近、復活というか、戻ってきたらしいですね。ちょっと、具体的な理由とかね、本人が公表はしてないので、僕のはなんか、ほんのりとしか知らないので、あんまり言わない方がいいかなと思うので、本当に知りたい方はね、本人に聞いてみてください。答えてくれるかわかりませんが。とりあえず無事で復活したという感じで、ちょっとね、いろいろあったということで、ナビの方は脱退になって、GS の方にね、加入の発表が出てましたね。GS で今後やっていくみたいですね。スタドラとちょっと仲いいみたいで、スタドラとね、昔、クラン一緒にやってたところもあり、GS にね、スタドラも復帰してて、それもあってかな、わかんないけど、チャスマック EA にもね、入ったり、ナビに入ったり、これで GS に入ったりと、
日本3クラン制覇ですね。移籍で。今シーズンだけで3回の移籍ということで。うん。これで、日本トップ3クランを全て制したわけじゃないな。経験したことになりますね。唯一の日本人。まあ、日本人っていうか、唯一の、そういう人になりますね。さあ、ここはヘイストトームからかけていってというところ。まあ、ちょっとね、連絡も取れなくなってたみたいなんで心配だったんですけど、無事で戻ってきたよということで、まあ、それの報告も兼ねての形でしたが、まあ、無事でよかったっすね。とりあえず。何か事故とか、事件に巻き込まれたとかではなく、まあ、今後もね、クラクラ復活したみたいなので、森尾さんの話をしてたら、さらっと全開取られそうですね。フリーズも手元に残しつつ、スニゴブもちゃんと使ってないね、偉い。禁止ユニットは誰も使ってなさそうですね。残念。しっかりここは全開を取られていって、ちょっとね、初手で事故ってしまったところもあるので、大きなリードを取られてしまいましたね。さあ、コマくん。リターン型の花火かなってなると、3時と9時で4時からドラ展開っていうのが一般的なのかな、基本的には。花火なんですね。結構この入りだとそっか、スーパードラゴン使えないんだった。ワンチャンそういうのもあるかもしれないですね。ライドも使えないのかってなると、こういう系統の攻めって通常ドラゴン、インフェルノドラゴンも確かバンされてるので、こういう系統の攻めだと、通常ドラゴンしか採用することができないんですね。なるほど。これちょっと渋いな。この手の攻めは僕も好きなんでね。この辺の戦術がバンされちゃうと一気に幅狭くなるな。やることができる戦術減るなって感じはありますね。バルーンを全部展開してからドラゴン展開をしていきました。まあ、盾としての目的を持ってる意味ですね、このバルーンは。ホーミングチェックと、盾にして。ヒーローも近い位置になるので、ドラゴンがいきなりヒーローからのタゲを受けるんじゃなくて、バルーンでタゲを吸ってあげてってことですね。あれこれ、花火じゃないの？タウンホールのところまで届けていく。中国のね、世界大会予選の時によく使われたタウンホール真上までぶっ飛ばしてってタウンホール周りを削ってから最後にタウンホールを締めにいただこうというね、そういう花火のやり方ですね。ただここはトルネードに巻き込まれてタウンバックでかなり溶けていきました。クイーンの方もここはギリギリ保てているというところ、ウォーデンがね、フェニックス乗ってギリギリライフオーラをつけてくれてるので、この辺、地味だけどでかいですね。呪文の数がね、花火にも咲いていて、もともとこの編成って空飛に使える呪文の数はそんなに多くないので、とはいえちょっと巨爆連打と陸助テスラいろいろ対地クロスもね、挟まって、もともとヒーラー4体編成ですよね、これ。なのでそうなると、ちょっと火力的にも厳しくなりましたね。いいタイミングのストライカーですが、間に合うか。ちょっとだけ間に合わなかったので、ここはフリーズですね。結構もうこれは、ちょっと苦しいなぁと、攻めてる本人思ってそうなんですが、フェニックスもね、咲いちゃったので、ここで金が落ちますね。ロイヤルチャンピオンのルートがなかなかね、くじ区画に行ってくれないせいで、別々になっての行動になっちゃいますね。ここでブーメランかけていきます。なかなかくじが突破できない。ここでようやく戻っていきますが、地味にね、残った対地クロス HP ミリなんですけど、うざいですね、これ。12時がキングをね、処理するためのストライカーをすべて展開したところでもね、結構厳しいかなと思ってるところで全部展開したんじゃないかなと思います。時間の方も少し足りなかったですね。さあ、スーパーチャ編成ですかね。回廊配置がね、この縛りルールだと結構強くなってきて、スパーチャをね、突撃艦スーパーアーチャーっていう戦術ができなくなるわけですよ。かつ、ライドラも使えず、エレクトロタイタンも使えずっていうところで、そういったユニットたちがね、バンされていくと、こうやって回廊配置が結構強くなるっていうところで、たびたび使われてましたね。なんだけど、そういう回廊配置に対しては、自前でスーパーアーチャーを持ってくっていうのが結構強いんじゃないかということでね。
この大会で確かね、以前ね、バドジンガーと予選で戦ってるんですけど、その時もね、バドジンガーが3人か2人、こっちも使ってたんだよな。スーパーアーチャーだらけの対戦だったんですよね、その時に。まあ、それもあって、回廊配置にはスーパーアーチャー刺さるよねってことで、スーパーアーチャー採用してるんだと思います。ここでウォーデンをクイーンで引っ張って戻していきつつ、バーバリアンとかいろんなものでターゲットを取って迫撃砲をかわしていきたいんですけど、届く前に死んでしまったのであんま意味なかったですね。この辺のターゲット取りって結構難しいよね。こうなっちゃったらなんかもうイエティとか使うか、もし、なんか、普通にもう諦めてシューターは何もしないが正解な気がしますね。さあ、ここフリーズ一発入れていきつつ、タイタンがね、今回1体しか使えないということで、ペッカを1体採用してますね。内側に入れるものとして。さあ、かなり火力も高いところ、ここは一度トームでね、耐えていきたいんですが、レイジタワーに乗ってもう中央のものすごい火力出てますね。対地クロス4本が全部レイジ乗って、投石も当然レイジ乗って、火力えぐ。中心火力がえぐい。さあ、ラストレイジここに打っていって、スーパーアーチャー射程を生かしてね、このタウンホールポイズン受けないところから施設を破壊していきたいんですが、ヒーラーようやくスライドしていって、クイーンもこれは黒く残ってるんですけど、ポイズンで溶けていく。さあ、ただ中央は突破できましたね。ロイヤルチャンピオンは能力が使っているので、この2連巨爆はめちゃくちゃ痛い。さあ、中央突破がギリギリできた。本当にギリギリできたところなんですけど、残った外周の施設を刈り取るのはロイヤルチャンピオンの役目なので、ロイちゃんが落ちると厳しいですね。結構中心が思ったより進みが悪いなと判断して、内側に進むようなロイヤルチャンピオンを作ったことって、中心は突破できたんだけど、そりゃ外周部残るよねってことで外周部が残ってますね。元々のプランとしては、普通に外周部をね、ロイヤルチャンピオンに担当してもらう予定だったと思うんですけど、中央が結構残ったまま展開して、内側入っても仕方ないような展開をしたんでね。結果的には 84% ということで、このルールならではのアタックと防衛が見れた気がしますね。こういうね、特別ルールの時は当然特別ルールにね、合わせたユニットとか配置を使うのがいいですね。さあ、カズマくん、リガホグですね。投下弊社に切り替えて、非常にオーソドックスな形をやっていくのかなというところですが、ヒール1枚型ですね。その分フリーズを多くしてる状況ですが、タンク比行くのかそれとも反対からかみたいな感じですね。結構カズマくんの食い火、リガホグに限ってはタウンホール反対からすることが多いんだけど、どうでしょう。これはさすがにタウン、やっぱ反対側なんだ。傾向的にタウン反対のリガホグを選ぶことがめっちゃ多い気がしますね。ロイヤルチャンピオンがね、かなりいい感じに当たれたのと、ここはフリーズを使ってきましたね。で、ここスーパーバーバリアンでカットをしていく。もともとスーパーバーバリアンのね、使用率は非常に高いですね、カズマくん。こういった外周部のところをスーパーバーバリアンで削っていって、タウンホールの方をディガホグで展開していくのか、それとも強気の12時ディガホグ展開をしていくのか、2つ見えますね。さあ、ホーミングチェック。さっき一応ね、届いてはいたんですけど、2枚奥の方まで。黒の方はね、手前の方には見えてなかったんで、ここは回収はできなかったんですけど、なければないでいいんでね、全然。ウォールブレーカーは呪文のところつけるのかな。エリクサ、エリターン切って呪文ターン戻るんですけど、そこに対してウォールブレーカー合わせて、非常にいいルートですね。こうなると食い火どっちでもいいって感じになってくるな。この後ウォールブレーカーイーグルの方までつけるか、それともマルチ IT の方に戻すかみたいな感じですね。マルチの方選びましたねと。で、安いパ先に折ることができて、非常にいいですね。これ反対から行った方が綺麗そうなんですけど、そうですね、反対から行きますね。タウンホール終点気味のディガホグで、ターン14の時もね、最後の方に流行ったんですよね、実は。タウンホールと反対の方にクイヒーとディガホグ両方やって、最後に進めていくみたいな感じ。レイジタワーととんでもない量のトラップが出てきたところ、これはもうトームを初手で使っていきます。
もうタウンホールまでトームを残していくっていうことをすると、基本的にユニットって溶けちゃうので当たり前だけど、火力の高いところから入ってね。それが、まあちょっともったいないっていうことでね、初手ね、トームを使っていく。まあ、この編成でこのやり方するときは結構多く使われるやり方ですね。ロイちゃん食らってるんだけど、気づいてここはフリーズをかけていきます。ちょっとディガーのルートがかなり逸れたので、これロイちゃん、そうだね、ディギーがここ一度タウン止めてくれるので、この後、インビジブルをどこに使うかを判断する感じかな。さあ、ロイヤルチャンピオン選びましたね。クイーンの方もギリギリまで引きつけてのクローク、タウンホールもキング届いて、タウンホール真逆からのね、展開だったんですけど、貫通できましたね。ナイス全開。10日兵舎の中身の人たち、ものすごいね。外見の人たちか。いや、別に中身でもいいのか。援軍の中身っていうよりは、まあ、10日兵舎の中からね、出てくるペッカーウィズ部隊がめちゃめちゃ最後まで残ってましたね。さあ、ND61 天才のラバルで、モノリス対1クロスっていうところを天才入れてきました。まずは、ジャイアントからのキングバルーン。想定、テスラがちょっと入っちゃったので、ここに対してバルーンを合わせていくと。どんどん追加。想定よりもキングのダメージが入っていきましたね。かなり流行ってる編成なんですが、オーソドックスなやり方だとね、対1クロスのマルチ IT っていうところを折るのがよくあるやり方なんですけど、当たり前だけど、対策されてるんですよね、それがね。かなり流行ってるので、対1とマルチ IT を一緒に置いてる配置っていうのが今めちゃめちゃ減ってる。もしくはそういう配置って対策ができてて、誘われてる可能性があるみたいな。その攻め待ってましたよって防衛側がね、考えてるやり方の多いんでね。こういう対1もマルチも両方一緒に折れないところに対して天才ラバルっていうのはいい選択の可能性はありますね。裏を書いてるっていう意味では。ただその分天才のバリューっていうのはね、対1マルチを折る4つよりも低くはなっているので。さあ、ここはシングルインフェルノプラスジュモンターというところですね。レイジトームでタウンホール区画を突破していきつつ、しっかり手元にバルーン残すの大事ですね。タウンホール区画を突破する部隊っていうのと、その後の9時区画突破する部隊と、もう一つ下ですね。8時区画を突破する部隊っていう風に3分割して考えてるね。で、終点をここスケルトンで竹取って、ストライカーでクイーンを刺していって、残ったところにバルーンヘイスト。で、中央に関してはロイヤルチャンピオン。うわ、赤爆ヒットえぐい。その赤爆えぐい。神の赤爆ヒットしていって、うまい感じにね、分けてったんですけど、ラバーハウンドが通らないんですよね、あそこね。今の出し方だと。さあ、どうなるこれ、ロイヤルチャンピオンやってきて、投石のところ、投石のタゲは、ロイちゃんで取ってる間にガーゴイルが結構ウィズと、なんならロイちゃん生き残るんか。タフだな。これ耐えれるんだ。いやー、ギリギリでしたが持ってかれましたね。うまかったですね、シンプルに。ナイス展開。対して、星さんも天才ですね。7-0ですね。6-1と数的には同じなんですけど、この場合だとマルチ IT とクイーンを追っていきましたね。非常にバリューとして大きいところ。昔からよく使われる天才の場所ですよね。マルチプラスクイーン。しかもその区画が全て削れるっていうところで。これ確かに左右対象になってないんで、反対サイドはロイちゃんとマルチとっていうところで、こっち側だけなんか天才めっちゃ折れるいい場所になってますね。なんかちょっと罠の匂いはするんですけど、そういったところをね、PS でカバーしていくのは星さんのやり方なんで、昔から誘われてそうみたいなやつを誘われてる戦術でそのまま行って、誘われてたけど行けたわって言って帰ってくるのが星さんなんで。そのストライカーめちゃくちゃ強い激ズルしてるポイズンタワーをストライカーが解除してくれました。そしてタウンホールをクイーンが一瞬で処理して、キングの方も投石まで伸びましたね。さあ、援軍が出てきましたが、ロイヤルチャンピオンここから使ってドリルロイちゃんでイーグル区画を担当するようですね。ドリルロイちゃんも非常に強いですね。援軍ラバに対してはまだポイズン残ってるので。
さあ、ここから3時ね、オイラバストライカー1機のトームをかましていくところ、この辺はね、昔ながらのラバルというか、変わらないですね。呪文もまだフリーズ4発あるところ、しっかり残していて、ポイズンちょっと打ちたいかな。さすがにこれは同時展開できないか。さあ、ポイズンを置いていきつつ、ロイヤルチャンピオン能力、ボンボンボンと。お、綺麗に残ってたテスラが折れていきました。さあ、ロイちゃん処理まではちょっとトームかけたんですけど、ストライカー伸びなかったみたいですね。赤枠大量にここも固まっていって、バルーンはうまい具合にヒットはしていくんですけど、他にもう大量のバルーンが残ってますね。さあ、これもいい全開。天才ラバル強いっすね。まあ、6-1のね、場所が結構渋くなったとしても全開取れたりとか、こうやって7-0っていう使い方もね、強いですね。まあ、実際 PS がないと取れないんですけど、いい全開でした。さあ、カディル、クイヒのスーパーホグですね。これも天才じゃない、回廊配置で。おお。これ知ってるテスラの位置。あ。だったね。ちょっと無駄な出費をしましたね。そこ、バーバリアンチェックじゃなくてバルーンチェックすんな。知ってるとしか思えないですね、そのテスラを。さあ、クイーンは、10時の方に行き、ここはクイーン VS クイーンをしていくところ。反対サイド、キングを展開していきます。ボールブレーカーもつけていく。テスラもね、4つ角あんのかな、この感じ。おー。しっかりバーバリアンでここもテスラをチェックして。まあ、テンプレ配置なのか、星さんと当たったことがある。レジェンド配置かなんか。そういう感じなんでしょうね。カディルもレジェンドかなりやってる人なんで、知ってる配置なんか、そういうのあると思います。さあ、これマルチ IT 打たれるところ最悪ですね。ヒーラーも当たりつつ、これアイゴレなんでちょっと時間取られますね。マルチ IT の処理に。当然ここはフリーズをかけていきつつ、キングがマルチを触ってくれつつ、結構馬場がね、マルチ IT のタゲを吸ってくれたことでヒーラーも一瞬ですがターゲット受けない時間を作れたので。そのスケルトン打つ時間がマルチ IT 怖すぎる。さあ、ここもフリーズかけてヒーラー延命。さあ、ようやくマルチ IT が折れましたね。食い火に対してシングル IT が強いというのは自明ですが、こういうマルチ IT も結構食い火に対してこういう角度で当たると嫌な、気をつけなきゃいけないインフェルノですね。まあ、最近だからシングルだから食い火に強いとか、マルチだから食い火に弱いとか、そういうのはなんか考え方としてかなりあんまり関係なくなってきてるような気がします。普通にマルチだったら反らしたら終わりっていう、そういう危険性があるので、ヒーラーの角度ね、気をつけなきゃいけないの。ほんと気をつけないといけないの大変なので。さあ、ロイヤルチャンピオン、クイーン、両方能力残して、まあ、回廊配置、レジェンドね、よくやってるカディルからすると、取り方というか、ある程度分かってたアタックなのかなという感じですね。まあ、特にテスラの位置も見事に当ててるので、まあ、かなり知ってる配置か取り方分かってるタイプの攻め方なんじゃないかなと思います。お手本のようなアタックですね。さあ、クラウス、ラバー入りのスーパーホグが4体しかいないですね。珍しい。スーパーホグ4体だけっていうのは相当少ないですね。まあ、少なくても6体とか7体入ってくるのがこのタイプのあれなんですけど、さあ、花火を初手でぶっ飛ばしていく形。うん。マルチンフェルノ、イーグル砲と、まあ、2区画ですね。結構重要な防衛施設が固まったところ、2区画っていうのをまずぶっ飛ばしていくところ。あと、デンズ折れた方が良かったですね。当たり前だけど。さあ、キングにストライカーが結構当たったことで、あ、ポイズン持ってきてないんだ。なるほど。これちょっとクイーン、早くスパガゴ触ってくんないとキング相当持ってかれますよ。うわー、その小爆弾も無駄に。さあ、ここでキングは内側入らず、バーバリアンがね、巨爆解除と陸助解除となんかいろんなことやってくれてはいますが、これワンチャンゴーレム追加でタウンホールまで食い火見て、タウン反対からホグ展開とかを考えてんのかな、これ。
花火で残っちゃった区画にの、ちょっとスーサイドこれは大きく失敗して、ゴーレムの使い道っていうのもね、援軍もそうか、スーパーガーゴイル、花火だったので、陸に反応する防衛援軍がね、こうしてまだクランジュの中に残ってたので、ポイズンなしっていうところも加味すると、なかなか援軍処理が難しいあれですね。さあもうこれはさすがに完全に事故ってしまったという状況。ここからどうリカバリーするか。ゴーレム展開で、おでんまでつけてロイヤルチャンピオンをまず展開していきましたね。ってなると、オーデンなしのスーパーホグと通常ホグで、反対サイドとか大きく削って、全開を目指していくっていう形になりそうですね。タウンホール起動がなかなかできなそうだな、これ。当然ここはモノリスを一度フリーズ固めていって、スケルトンの呪文を置いて、タウン起動かつモノリスのターゲットを取ってもらうみたいな感じ。からのナイスストームですね。逆サイドホグ展開で3時の方を削りつつ、本命は当然6時の方から一気のトームをかけたかったと思うんですよね。こういう使い方でウォーデン付きで一気のトームをかけたかったっていうのが元々のプランだと思うんですけど、ちょっと大きく狂いましたね。スパビズとかね、スパビズとかの感覚でね、スパガゴを使ってたと思うんですけど、単体火力っていうのと、思ったよりも伸びなかったですね、初手が。さあ、これは 81% です。さあ、ラストアタック、ジーマ、クイヒーのスーパーホグ。3時下からクイヒースタート、シューターセット。タウン前のところから。クロスボウも4機あって、全部レイジター乗ることも加味すると、超火力高くなりそうですね、ここは。バルーンを厚めに当てることで対空砲のタゲを拾っていって、レイジからのストライカー。反対サイドはスーパーバーバリアンカットで。こういったところもね、スーパーババの採用率って非常に上がってる気がしますね。こういうの絶対ジャイアント使いたくなるんだよな、俺。キングもレッドゲージじゃないですか。じゃあ1使うだけでフィストもうちょい伸ばすそうなんですけど。別にキング伸びる必要ないからっていうところかな。カバクいい感じにヒットしていきつつ、ホーミングまたりつつ、なんかトーム打ったような色してますね、キング。フェニックスの方でも赤バを拾いつつ、キングがむしろ伸びないことで、この辺はいい感じになんとかなってるかな。タウン起動もしてないからね。キングを伸ばすっていう目的だったらジャイアントを使うんですけど、伸ばす必要がないルートでしたね、今回に関しては。なので、つける意味ないかなっていうところでしたかね、相手の。当てなしっていうのは。用途に応じて使い分けるっていうのがいいですね。ここは12時の方からスーパーホグ展開。タウンホールの方もね、クロス4個あるところだったんですけど、キングがだいぶダメージね、吸ってくれたことで、クイーンの方は保てましたね。さあ、トームあるんですけど、ウォーデンがちょっとね、上の方に入ったホグにもかけたかったのか。ただいいタイミングのトームでしたね。さあ、レイジをここでかけていきつつ、マルチ IT にフリーズ。さあ、終点に対しても呪文がまだ4枠ありますね。さあ、ここ一度、今被ってたんですけど、インビジブルとフリーズ両方勝ってて。これ、ポイズンリザード強いな。ポイズンリザードマジで強いよな。あとはフリーズ1枚、ロイヤルチャンピオン能力だけでももう十分クイーンも黒く残ってと。一応ね、縛りのある対戦だったので、通常の対戦よりも圧倒的にね、難易度は高くなってるんですが、それでも対戦相手これで14点ですね。バドジンガー自体もともと強いクランっていうのと、しっかりね、これトップ3クランのところまでね、勝ち上がって、4クランかなまだどころまでか。いいの、3クランかなっていうところまで勝ち上がってるので、さすがでしたね。はい、というわけでね、12対14ということで、破壊率も大きく、そうか、最初にね、落としていったところと、相手強かったですね。非常にいい対戦だったかなと思います。というわけで、今回こんな感じで終わりたいと思います。チャンネル登録、お願いします。